皆さんこんにちは。さあ始まりましたもみじ観察日記。今日も皆さんにお届けしていきますよ。さて今日はですね、もみじは鉢植えじゃなくて地植えで育てるのが最強だっていう、ある意味当たり前のお話をしちゃおうかなと思ってます。これもみじに限ったことじゃなくて植物全般に言えることなので、今更言うまでもないよって思われるかもしれないんですけど、実際に地植えしたもみじが一体どうなるのか、今日は映像を交えながらその真実をお伝えしたいと思います。実はですね、我が家ではスペースがないっていう理由で全てのもみじを鉢植えで育ててるんです。でも1年半くらい前に広いお庭を持ってる家族にお願いしてちょっとした実験をさせてもらったんですよ。数年鉢植えで育てていた50センチくらいの小さなもみじの苗を直接庭の土に植えてみたんです。つまり地植えですね。それから約1年半、水も肥料も一切あげずに放置したままにしていました。しかも植えた場所は全く日陰がない、真夏はじりじりと日が当たる完全な日向なんです。今皆さんがご覧になっているのがその時植えた小葉内輪カエデです。実はこれと同じものを我が家でも鉢植えで育ててるんですけど、そっちは日当たりがあまり良くない場所なのに葉の先が少し傷んでるんですよね。色が濃いのは日が当たらないからなんですけど、この地植えの小葉内輪カエデと比べるとその差は歴然です。やっぱり地面に植えると根っこを思いっきり広げられるから、土の中の栄養をたくさん吸収できるんでしょうね。完全な日向でもこんなに元気に育つんだなって、改めて植物の生命力に驚きました。続いてご紹介するのは山もみじ系の陰品種シギタツサワーです。この品種、葉っぱの葉脈が浮き上がる模様が特徴で本当に美しいんですよね。たださすがに完全な日向だと模様があまり綺麗に出ていないですね。もう少し葉が茂ってくれば日陰になった部分の葉は綺麗に見えるかもしれませんけど、やっぱりこういう葉に模様があるタイプとか符が入っている品種は少し日陰になる場所の方が向いているのかもしれませんね。このままどんな風に育っていくのか引き続き見守っていきたいと思います。さあお次はイロハモミジ系の品種ヤシオウです。なんとなく出生状とかチシオウに似てるなーって感じがしますけど、ご覧の通りすごく元気に育ってますね。これも今後が楽しみです。そして最後にちょっとミステリーなもみじというかカエデをご紹介します。それがこの青いタヤなんです。この品種実は謎な部分が多くて、私もまだ完全に解明できていないんですよね。以前このチャンネルを見てくださっている方から、葉内輪カエデと大分や名月が交配してできた品種じゃないかっていうコメントをいただいたことがあって、確かにそんな気もするんです。中には青板屋の商品タグに大分や名月の品種って書いてあるのを見たこともありますし、かと思えば海外の資料だと葉内輪カエデの分類になってて、板屋とか名月板屋っていう名前で売られてたり、さらには葉内輪カエデの品種の名月と同じっていう説まであるんですよ。難しい話は抜きにして、ご覧の通りこの青板屋もすっごく元気に育ってますよ。葉っぱが虫に食べられちゃってるところもありますけど、鉢植えで育ててた時よりもなんだか木そのものが強くなったような気がしますね。やっぱり地植えの力ってすごいな。このまましっかり根を張ってもっと立派な姿になってくれるのが楽しみです。さてこれまで見てきたもみじはどれもまだ1メートルくらいの高さなので剪定は特に必要ないんですけど、地植えしたもみじが2メートルくらいになったら剪定も必要になってくると思います。でもある程度お庭にスペースがあるならもみじの地植え本当におすすめですよ。水やりも肥料もいらないし、手間がかかることで言ったら年に1回くらいの剪定で大丈夫なんです。ただ一つだけ注意してほしいのが、建物のすぐそばとか狭いスペースしかない場所に植えるのはあまり良くないっていうことなんです。というのも年数が経つと植物の根っこがなんと排水管の中まで入り込んじゃって、家の排水溝が詰まってとんでもないことになっちゃうことがあるそうなんです。そうなると大掛かりな工事をしないと直せないらしいんですけど、これは水の詰まりを直しているお仕事をしている知り合いの方から聞いた話なんです。というわけで今回のお話はこれでおしまいです。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴のほどありがとうございました。